たいと思います。ありがとうございました。否定しろって
はもう一貫して青葉さんです。プレーが好き。うん、すごい、はい、もうなんか見ててワクワクするし、うん、こう一緒にこう対戦しても怖い選手だし、見ててもワクワクする。あ、今は決勝トーナメントが決まったじゃないですか。それで決勝トーナメントでの注目選手を今一人ずつ。決勝トーナメント、はい、じゃあうちさやっぱ願い困っちゃうんですよね、はい、多分だけど途中出場で植木に出てくるんですよ。そうで途中出場で試合を決めてほしいみたいな希望込めて身内利益の、行こう。親目線で。はい、親目線で。はい。お誕生日。私は遠藤純選手です。やっぱ3バックのあそこのアウトのところはすごい上下動もあるし、今日も、まあ、ちょっとディフェンスラインに入ることもすっごく多かったけど、それでもすごく最後まで頑張って1対1の最後のところもやってたし、奪った後に前に出てくっていう姿勢も見せてくれたんで、まあ、それを決勝トーナメントでもルルルルルルで、はい、はい、私もね、青葉ちゃんってずっと言ってる。なんかね、リーグでやってて嫌なのよ。サイドバックだからね。すごい嫌なのよ。そう、なんか受ける位置がちょっと嫌らしいところにずっと取りにくいところにいて、しかも受けた後も自分でも運べるし、シュートもあるし、人も使えるしみたいな、どうしようっていう。体の使い方上手いし、はい、で守備も頑張るじゃん。そう、何でもできる。確かに喜び方かわいいし声がかわいい、かわいい、やっぱおばちゃんなんだ。誰やろこの選手っていうよりもやっぱ自分がボランチしてたのもあるので、なんかボランチの2人のバランスとか結構見ちゃう。誰でも見がち。そう、誰でもあこの時こんな感じなんやとか、だからボランチをすごい見ちゃうし、応援したくなる。やっぱちょっとしんどさとかも少なからずちょっと分かりますし、なんか、うん、そこ見ちゃう。よろしく。うちらのその戦った時の合言葉が前半0-0。そうずっと言ってたんですよね、この戦い方として。とりあえずなし、とりあえずもう後ろでコーナーなし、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 後ろでね回そうがとね、とりあえず0-0の時間を長くしたかったっていうのは決勝トーナメントではよく言ってたかな、うん、とは思いますね。今のさ、日本は主導権握れる試合もあるやん、うちらの時そんなになかったと思う。ね、守りズムみたいなのあったよ。守りズム。守ってる守ってる。そう、うん。今日みたいな試合とかちょっと多くなった。そう。これ逆に持たされた場合どうなっちゃうみたいな。そうそうそう。なるんですよね、ちょっとね。どうしてみたいな。そう。ってな感じです。すごい。毎回まとめてくれるね。でももう私はほら決勝トーナメントの1個目はドイツ戦でもう本当ベンチから見てたから、もうとにかくベンチからも大きい声で応援するっていうことだけをもう心がけてた。もう中で戦ってるみんなが頼もしすぎて、それで言うと今のチームはベンチ見ててもあちゃんとベンチで戦ってるなっていうのが伝わってくるから、それはすっごく大事だと思うし、そういうチームはやっぱり応援したくなるなって思いますね。ね、みんなで喜んで点取った人がみんなベンチに行ってわーってやってるの見ると頑張ってほしいなと思って。あやさんも言ってくれてたもんな、 NHK チャンネルのあの神回で見た。ベンチの選手が大事って言ってた。
それ見たからさ田中桃子に言っといたの。それ見てから、そうだから、桃子ちゃん、そうそう、今あのベレーナでキーパーで行ってますけど、まあ、出るタイミング多分あんまないって思ってたから、ベンチメンバーめっちゃないじゃんっていう話は大きい置いてきた。ナイス。もうないです。本当に興奮しちゃうんだけど、なんかなんだろう、多分ね、当時はしんどいことの方が多かったのかもしれないけど、でもこうやって振り返ってみて、ああよかったなって思える仲間と出会えたことがもう人生で一番の財産。ありがとう。できてより大事な存在だったな、今も大事な存在だなっていうのがこう年々増してる。分かる。年取ったんですかね。でも本当に集まったらうるさいです。とにかくうるさいです。はい。でも本当に大好きな。もう家族、本当に家族よりあの長い時間一緒にいたんで変えられないメンバーです。はい。
そうそう、そういう方がいてくださるからまだまだ頑張ろうと思いますね。お願いしますね、これからも。次の質問いきます。はい、あらこしょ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 してる。ないなー。それでは次の質問ね、僕は簡単なんです。女子サッカーの今後の未来はどうなってほしいか。欲しいやつね、はい、こうなってほしいなっていう日本の女子サッカーの願望をお願いします。じゃあ1個、はい、1個、そのスペインとかもそうですけど、いっぱいの人に見に来てほしいなっていうのはあるので、皆さんが本当に応援してくださってて本当にありがたいですし、ずっと応援しててほしいですしっていう、あわよくば友達たち連れてきてファンをちょっとずつ増やしていただけるとありがたいですし、いやそんな他力本願なこと言わないですけど、自分たちも頑張りますし、で見に来てくれるプレーをしなきゃいけないと思うので、そこは頑張りつつ、これからその女子サッカーの発展していくために皆さんの力を借りて頑張っていきたいなと思います。私は女子サッカーが常に1万人入るようなあのスポーツになってほしいなって思いますし、日本がなんかこうスポーツってこうオリンピック、ワールドカップってバーンってなっても、やっぱりちょっとこうなってしまう、まあ、国かなっていうところがあるんで、スポーツがまず人気になってもらって、女子サッカーがそれを引っ張る存在にあのなってほしい、それが夢です。はい、私もやっぱりたくさんの人に見に来ていただきたいなって思うし、なんか生活の一部になってほしいなって思います。音楽聴くのが当たり前みたいな感じで、関西に住んでる人阪神の結果調べるの当たり前みたいな感じで、なんかあ今日週末女子サッカーあったな、ウィリーがあったな、なでしこリーがあったな、まあ、もちろんなでしこジャパンの試合あったな、会場に行けなかったとしてもすごい結果を気にしたりとか、もちろん時間がある時にはスタジアムに足を運んでくれたりとか、そうでない時にはね、配信を使って見てくれたりとか、そういうのがもう生活の一部になるようなスポーツになってほしいなって思います。すげえ真面目に答えちゃった。じゃあ柱の2人で質問します。はい、じゃあ相談する方がある、はい、もう掛け声かけてる。でもそうやな、そう、本当そう。でもやっぱ公園とか行ってもさ、サッカーしてるの男の子多いやん。あ、当たり前なんか女の子がボール蹴ってる風景を普通に見たい、うん、やっぱりどうしてもまだね男の子のが多いし、なかなかチームも少ないと思うんで、まあ、チーム数も増えたり、まあ、何よりも人口が増えて、なんかサッカーやってもらえる少女たちが増えたらいいなっていうふうに思います。どうでしょう。そう、はい、ありがとうございます。好きではないな。
いいところじゃない、いいところ、あ、そうだね、いいところだ、今好きなとこです、そうやな、手から好きなとこ、頑張ってください、頑張ってください、さっきどんなの好きだとか、いや、でも出てけへんからな、かわいせんな、ような、かわいせんな、さっき、さっきやって、いや、
そう、リターン品でちょっと神尾部が出してるんで、どっかでアップしますね。これです、これですだけ載せますね。私はそれが好きだ、好きですね。どう、なんかある？私はもう着てるのが印象的、もうそれはそれがもう印象強すぎって、まあね、え、あの時だよね。そうね。でもほら、2011年の時はもちろんバッチャついてないよね。これ2011年の皆さん優勝されたあとですよね。後に販売されたオーセンティックの2011枚分の確かにね。でも今回のピンクすごい可愛いね。可愛いよね。可愛い。ただもうほぼかっこいい。あ、これ。それ今まで。誰も邪魔だそうだね。激しく可愛い。激しく。やっぱでもあれですね。2011年とか、うん、やっぱり、うん、印象強いですね。何番目だったの？サムさんの横にいた。
10番、キキョさんは9番、あ、違う、サンサが10番、そう、キちゃん6番、7番目だったんだけど、私、5番、え、7番目が好きだった、本当は6番目に、7番目に落ちちゃったんだけど、グッチが無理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 ちょっとずれてる。はい、ありがとうございます。